嘘でしょ。どこよここ。ここにいるんだろう。どうやってこの世界が。彼はなぜルビクのこと。いくら強力な支援者がついているとはいえ、巻き添え被害がここまで拡大すれば一目につくのも時間の問題だ。 KCPD が頻繁に姿を現すようになった。女性刑事の何と言ったか名前は思い出せないが、いずれにせよ私は警察と関わりを持たない方が良さそうだ。メビウスの連中は研究の邪魔にならないように対処すると言っている。それとあのクリムゾンポストの記者アイバンとかいう男、個人的に厄介な存在になりつつある。教会で人が生贄にされているなどナンセンスなネタを記事にする三流記者だが、最近は患者の失踪容疑について興味を示し始めている。こんな男にビーコン精神病院を潰されるわけにはいかない。こういう問題にもルベンが役に立つかもしれない。ルベンとの独占インタビューを餌にすれば食いついてくるかもしれん。道理は失われ、何かに対する復讐心唯一からの動機となって、やがて拷問やトラップといった悪趣味が浮き彫りになった。彼の意向は我々と相入れないものになったが、彼は妥協を拒んだ。彼の攻撃的な態度は増し、研究方法も屈折しつつある。ダヴィンチは解剖学のために死体を解剖したが、ルベンのやっていることは次元が違う。被験者に意識があるままで解剖し、脳の反応を研究しているのだ。知性的アーティストというより考えなしの解体屋のようだ。我々は科学者でなければならない。彼が若い頃、目的には手段を選ばないと教えたのは確かだが、ここまで度が過ぎるとは思いもしなかった。不注意により彼の関与をメビウスが知ってしまった。彼を私の助手として研究に参加させられないか上に要請した。ここの素晴らしい施設と支援があれば、あの恐ろしい振る舞いに歯止めをかけられるかもしれない。ルベンに何を見せてください。ドクター、感情的になっては困る。これは自業自得だ。チャンスは与えた。彼はどこだ。Thank you.
が、彼の驚愕の姿を私はこの目で見てしまった。自分が指導してきたあの青年が今は脳だけが試験管の中に浮いている。連中は初めからこれを計画していたのだろうか。私はなんてことをしてしまったのだ。連中は人工的に脳を刺激し続けることでルヴェンの脳を生かしている。彼の意識は精神的な拘束位に縛られた機械の歯車となってしまった。名前も人間性をも奪われ、ルビックというコードネームで呼ばれている。彼の墓に唾を吐くような下品なジョークだ。あのガラス容器を壊して全てに終止符を打ってしまおうかという感情に駆られたが、その怒りはすぐに科学者としての好奇心で上書きされた。ルヴェンの遺産は生き続ける。そして次なるステップは私自身に託され、この悲劇を私自身の成果につなげてみせる。これは私がここに来る前の、みんな若い、セバスチャンが既婚で子供がいたなんて聞かされてないわ。経験不足です。それに彼女をよく知らない。まずセバスチャン、彼とジョセフは本当は関係なかった。こんなことになるはずじゃ。任務開始から1週間ね。感触は？命令通り観察して報告したでしょ。今までと逆の立場になるなんて悪い冗談みたいだけどね。何か気になったことは？まだ何も。まだ見習いのうちは資料室に忍び込んで捕まるわけにはいかない。彼らが我々についてどこまで掴んでいるか調べるのはまだ先ね。今あなたがすべきなのはまず彼らの信頼を得ること。時間はかかってもいずれは受け入れてくれる。それにしても、あんな癖のある警官は初めて見たわ。タフでハードボイルドな刑事コンビみたいなのとか。報告によると、小田という刑事は勘が鋭いらしいから注意して。そうする。もともと気が合わなさそうだし。そして、カステヤノス警部。彼について何か分かったことは？しょっちゅう酔ってるみたいだけど、少なくとも親切ね。聞いてたほどの要注意人物とは思えない。むしろ無害な人物に見えるわ。彼は時に感情的になりやすい。あまり近づきすぎないように敬意を示してあくまでも部下として接しなさい。そんなところに立ってるからよ。悲しいことに、ルヴェンの研究は多くの被験者を必要としてきた。ここにいた患者と同じ、いや、それ以上に苦痛を強いられてきた。幸いと言っていいのか、ビーコン精神病院とこの町には必要に十分なだけの被験者がいる。恥ずべきことだが、この仕事に就くとき誓った倫理など、遠い昔に捨てた。
研究による科学と医療に及ぼす影響、そしてその可能性をもはや無視することはできない。メビウスが私にかなりの報酬を提案してきた。ビーコン精神病院の院長ともなればそれなりの覚悟が必要だ。まずは学会誌などで論文を発表して世間の評価を得てほしいと言われている。ルベンの研究を少し改変すればなんとかなりそうだ。きっと彼も気づかないだろう。病院は近い。ここがあなたの部屋。いい眺めでしょ。嘘でしょ。あ、今までと違いすぎてなんだか落ち着かないわ。過去のことは忘れて、あなたはもう我々の一員なの。これが鍵よ。食事や服やその他のことは自分で管理して。あなたの口座に十分な額が入っているわ。それで今後私は何をすればいいの？好きなようにしていいわ。ただしクリムゾン死刑の任務が最優先事項。あなたは警官として暮らし行動しなくてはいけない。こんなの言ったことないんだけど、ありがとう。感謝する必要はないわ。これは我々からのプレゼントなんかじゃないの。あなたが KPD で行う重要な任務と引き換えに与えられたものよ。ああ、そうよね。ごめん。謝らないで。仕事で結果を出してくれたらそれでいいわ。